観覧中のお客様にご案内申し上げます。先ほど屋外の運動場清掃が終了いたしまして、風品が戻ってまいりました。どうぞご覧くださいませ。続けてご案内申し上げます。ただいま屋内運動場向かって右側におります唯品は運動場の清掃と竹の入れ替えのため一度バックヤードへと戻らせていただきます。清掃には少々お時間をいただきますのでご了承くださいませ。それではこの後もアドベンチャーワールドで素敵な時をお過ごしくださいませ。
動にはお時間がかかる場合がございますので、あらかじめご了承ください。それではこの後も